壁の記憶。毎晩隣の空室のはずの部屋から奇妙な音がするんです。最初は乾いた引きずる音、最近は壁に何かをすりつけるような粘つく音に変わり、ツンとする匂いも。昨日私の部屋の壁に黒いシミが現れました。じわりと広がり、管理人さんに聞くと、あそこは3ヶ月空室ですよと。でも音は止まず、シミは濃く大きくなり、今では人の形に見えるんです。一体何が起きているのかわかりません。次の恐怖を見逃すな。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。